札幌出身のメゾソプラノの駒ヶ峰ゆかりでございます。私はハイメスを通じまして1996年札幌国際プラザ主催のノルディックライトイン札幌に出演いたしました。これはフィンランド在住のピアニスト立野泉氏が10年間監督を務めた北欧音楽祭です。その年のテーマはスウェーデン。スウェーデンの作曲家ニューストレームの歌曲集海に寄せる歌を立野泉氏と共演しました。この作品との出会いが私の人生を大きく変えることとなりました。40歳を迎える年に単身フィンランドに渡り、4年間のヘルシンキ生活で得たことは想像をはるかに超えるものでした。帰国して20年が経ちました。東京では4年間に8回に及ぶシベリウス歌曲全曲演奏会や、札幌と仙台で北欧作品を紹介する北欧の森演奏会を開催してまいりました。2006年のリサイタル北欧の心を歌うでは、精神力ある歌声が北欧言語の壁を越えて聴衆を魅了したとし、札幌市民芸術祭大賞を受賞。2009年には札幌と北欧を結ぶ架け橋として長年活動を続けてきたとして、札幌文化奨励賞を受賞。また、道銀文化財団より芸術文化奨励賞を賜り、札幌交響楽団とともにシベリウスの管弦楽歌曲を共演させていただきました。翌年より、道銀文化財団のサポートを得て、3年連続演奏会、北海道を紡ぐを貫通いたしました。ここで私にとってかけがえのない演奏会となりました。2012年から約6年間、シベリウスを柱として多くの共演者と共にその世界を描きました鬼神の人の最終回からフィンランドの歌曲をお聴きください。まずはじめにジャン・シベリウス作曲ヨーセフソンの詩による8つの歌の中から一元の木、続きましてオスカル・メリカント作曲リンゴの花、この2曲をお聴きください。ピアノは吉泉善太さんです。
2006年には日本シベリス協会北海道支部の設立に携わり、今年で14年目を迎えております。メンバーと共にシベリウスの音楽やフィンランドの暮らしや文化を紹介する演奏会やマスタークラス、国際交流会を継続的に行っております。今年から初となるオンラインによる配信コンサートを開催しております。新しい時代にあってもシベリウスへの思いを深めてまいりたいと願っています。私にとってフィンランド生活で養った心や影響を受けた音楽家たちの生き様は今も色褪せることなく生き続けています。そしてそのことが音楽と向き合う時の大きなエネルギーとなっています。それではフィンランドの演奏家たちと共演した演奏会の一部をご覧ください。2006年にギタリストペトリ・クメラと私はフィンランドの作曲家ペール・ヘンリク・ノルドグレンに新しい作品を依頼しました。するとノルドグレンは、小倉百人首より7つの句を選び、フィンランドと日本を結ぶ架け橋となる美しい作品を作ってくれました。その作品をフィンランド・ジャパン・リサイタルツアーでも演奏しました。それでは、小倉百人首より7つの歌の中から、ちぎりおきしも、心あてにこの2作品をお聴きください。
最後に2019年の秋、札幌で行いましたシューベルト作曲歌曲集冬の旅全曲演奏会の中から第6曲目ヴァッセルフルート湧き立つ涙をお聴きください。ピアノはマルッティ・ラウティオさんです。生活スタイルが変わっても音楽を愛する心に変わりがないことを信じます。私はテーマを掲げ演奏会を企画し、未知なる作品と出会い、さまざまな土地に出かけて演奏会を行って、多くの方々に聴いていただけることを心から幸せだと感じています。これからもできうる限り音楽と関わって生きていきたいと思っています。今後ともよろしくお願いいたします。